東京大地獄の補選なんですけども、これね本当に混迷としてきましたね。混沌としてきたと思います。さあ日本保守党は後期、自民は迷走、国民混乱、昨日の一件ありましたね、玉木さんね、はい、その話も今日出しますね。ということで今日はね、これを使わせてもらいます。これ夕刊フジなんですけども、拝借いたしますね。保守党凱旋、自民公募停滞。いやこれね、なんか公募おかしくなっちゃったんですよ。ほんで国民取り消しと。さあ行ってみましょう。記事なんですけども、大接戦の衆院東京15区補選、日本保守党が雨の中これ凱旋しましたね。で自民党ね、公募に待ったかかっちゃったんですよ。で国民民主党は、はい、これですね、昨日私も動画上げましたけども、元フリーアナウンサーの高橋真理氏の公認内定取り消しということで。さあ記事読んでみましょうね。東京都江東区長選をめぐる公選法違反の罪で起訴された柿沢水戸さんね、辞職しました。で補欠選挙は行われますということなんですけども、各党の動きが非常に慌ただしくて激しいと。で昨日なんですけども、日本保守党はね、江東区からクリーンな政治を、江東区から日本を豊かにしなければなりません。雨天となった25日東京豊洲の商業施設の前に同党の凱旋者ブルーサンダーが登場してね、で有本さんとかね、百田さんなんかわーっと一発やらかしてくれたということなんですね。で百田さんなんですけども、ベストセラー作家で党代表の百田直樹氏は街頭演説で、何としても岸田政権を倒さないといけないが、岸田政権に代わる野党がない。そうなんですよ、日本保守党、何としても日本を少しでも良くしたい、日本は30年間サラリーマンの平均給与が上がっていない、若者にとっても絶望的な国だ、政治家は自分のことしか考えていないと訴えたと。で有本さんもね、同じような形で家業化を正していくということなんですよね。でね、川村市長とか元仙台市長の梅原さんも参加したとなっています。ということでもう一回見てみましょうね。でまずはね、この自民党なんですけども、私も驚きましたが、皆さん知ってました？当然この補選のね、15区には候補を立ててるわけなんですけども、まあ普通はね、公募して誰かいないかってやるんですが、なんと自民党がですね、この候補者の公募一旦停止、これね、中止したかどうかは知りませんけども、一旦これ休止したんですよ。でこれなぜかと言いますと、皆さんもうお分かりでしょ、こんなとこにまずそもそも誰が立候補します？私だったらやですよ、こんなもんな、こんな負け戦に決まってるわけでしょ。こんな恥をさらしてね、そして批判を浴びてと。でもし自分で自分のお金を出したとしたら、こんな捨て金になってしまうわけですよ。まあ多少顔を売ることはできるかもしれませんけども、やりたくないですよね。だから自民党がね、この公募自体をもう中止するんじゃないかって話が出てきました。でいろんな記事をこう探していきますと、まあ自民党ね、もう一回これ公募を開始して、自民党推薦で誰かを立てるかもしれない。ところがですね、こんな案もあるんですって。小池百合子さんの都民ファーストの会なんですけども、あそこが誰か候補を出すと。でその候補者を自民党と公明党が推薦するという形で後ろに回るとかね、あるいは無所属ということで候補を立てて、自民党が下から応援する、裏から応援する、いわゆるねステルス立候補ですよ。そういうことをやるんじゃないかということで、なんか自民党もねおかしくなってきちゃったんですね。はい、そして次はね国民民主なんですけども、これ私昨日ね動画で取り上げましたけど、まあ国民民主なんかわけわかんないですね。で例の高橋真理さんという女性の候補ですね、27歳と、元ミス慶応とか、まあ派手だなっていう、まあそういう感じの女性なんですけど、まあ、過去のラウンジ上の歴があったから取り消されたんじゃないかとか言ってました。で今日のね10時半から国民民主玉木さん会見をしました。私もね、会見内容とかいろんな記事をずっとね、探し回ったんですけども、結論言いましょうね、結論ねグダグダです。玉木さんはっきり答えてないんですよ。これが良くないんですよ。玉木さんさん、これ見てください。これね、今朝の玉木さんが会見終わった後に上げたポストなんですけども、ポイントここですね。さあまず上なんですけども、東京15区の公認候補予定者についてね、東京都連が聞き取り調査を行ったところ、本人が発言した過去の行為の中、はい、ここに生活保護がどうのこうのってあるんです。我が党として看過できない法令違反に該当する行為があったと、あったためっても書いてますね、断言してます。で昨日付けて党本部として公認内定を取り消しました。ラウンジ等で働いていたことは理由ではありません。これは私そうだと思います。ラウンジで働いてたことを理由に公認取り消しなんてこともししたらですよ、玉木さん大批判浴びちゃいますからね。さあそしてね、下のこの赤枠なんですよ、法令違反の可能性のある具体的に行為については、本人がすでに私人となっていること、また今後場合によっては行政上、刑事上の責任を問われる可能性も否定できないことから、我が党から本人に不利になる可能性のあるコメントは差し控えるべきと判断しましたと。なんて言ったらいいんだろうな。理解できなくはないですよ。
まずね、言えることは、もうこれ、女性ね、間違いなく今、詩人になりました。これ、間違いありません。ですから、その詩人について、過去あったね、まあ、生活保護どうのこうのとかね、ラウンジがどうのこうのみたいなことを言うというのは、まあ、誹謗中傷にもつながると。だから、やめると。まあ、これ、一見するとね、まあ、なるほどなって、まあ、気がせんでもないんですけども、まあ、これね、玉木さんの優しさだという人もいるかもしれません。ただね、一度公認ということで、水面下の動きじゃないんですよ。これね、もうお披露目もやってるんです。玉木さんと一緒にね、いや、ガッツだぜ、行くぜ、みたいな、そんな写真まで撮って、もうマスコミに発表してるんですよ。ということは、彼女がね、今これ、取り消しになったからといって、じゃあ、純粋な詩人かって言ったら、これちょっと違うと思いますよ、私は。もちろん彼女のことをね、まあ、妙に責めってことやっちゃダメなんですけども、だけどなんかね、おかしい気がしますよね。やっぱりね、しかも玉木さんも、今日10時半からこのことの経緯について説明しますということで、会見を行うって昨日宣言したんですよ。会見を行うって言った割には結局本人のこともありますからこれ以上言えません以上って、これはどうなのかなと思いますね、玉木さんね。いやいや、そして最後ね、ご心配をかけたことをお詫び申し上げますって、これじゃ何がなんだかわからないってことになっちゃうじゃないですか。私これはね、どうかって気がしますけども、皆さんどう思われます？そして日本保守党なんですけども、こういう写真がいっぱいもうね、ポストされていました。 X 用に流れていましたね。これはね、おそらくどうなるのか、お父さんお母さんにこれは行ってこいって言われたんかな、この僕ちゃんね、じゃあちょっとサインしてあげるということで百田代表がサインしてます。でね、もう一つネットでね、話題になっているのが、今この百田さんの後ろで傘を差してあげている、まあ、ちょっとあの妙齢のね、この男性ですね、白髪の男性なんですけども、この人は一体誰だということに当然なりますね。で、門田さんもこれ書いております。日本保守党は、また貴重な人材を得たと。梅原克彦、元仙台市長、元仙台市長さんでした。台湾の、これはね、中金融管理学院教授を務め、台南市に住んだこともあるんですね。でね、日本李登輝友の会の常任理事でもあったということらしいんですよ。ということで、いや、こういう人を仲間に得たということなんですね。だからね、はい、頑張ってもらいましょうということになるんですが、まあ、ところでね、この梅原さんという方なんですけども、じゃあどういう方かってことを簡単に説明しますと、今年ね、70歳ちょうどになりますかね、東大出て通産官僚になったと、まあそういう方なんですよ。だから、まあ、まあガチガチのエリートということになるんですけども、これね、大学時代では第二外国語で中国語を学んだらしいですね。で、その時の教科書っていうのはもうマルクス・レーニン主義とかね、文化大革命に関する読書とか、まあまあそんなも多かったらしいんですけども、まあ結果的には辞めた後に、これはね、李登輝総統、さっきありましたでしょ、ああいう形で、まあ李登輝総統を応援してますので、まあこれ完全に、まあ、我々側、保守側ってことになりますよね。で、私はね、本当思うんですけどもね、この方、その中国のことをね、かなり勉強されたと思いますので、逆にですね、その時のことを今、生かしてほしいと思いますよね。でね、これだけ言っちゃうとね、あ、なんだ、中国に傾倒したのかって思われるかもしれませんけども、私のね、実は親戚もそうだったんですが、あの時代というのは、一旦中国にね、関心を示す学生ってのはめちゃくちゃ多かったんですよ。私もね、私のおじさんもそうでした。ということで、も中国をがっつり勉強したんだけども、やっぱりダメだということで、コテコテのね、保守になったんですね。だからきっとね、そういう方じゃないかなと思います。で、実際に引退後、この梅原さんというのは、元航空幕僚長の田母神さんの政治団体、頑張れ日本全国行動委員会に加入して、デモ行進とかそういうのもね、ガンガンやっている方なんですよ。ですからきっとね、百田さんの考えに共鳴して、で、百田さんも、あ、この梅原さんだったらこれは確かだなということで、きっとね、この方とね、組むということになったんでしょうね。さあ、ということで今回のね、話になるんですが、さあ、もう一個だけね、この梅原さん X 見てみたんですよ。で、一件だけポストしてあるでしょ。ところがね、2017年から利用してますので、おそらくね、このツイッターを解説したんだけども、一回も何もしなかったと思います。で、今回の一件があって、いやいや、梅原さん、発信お願いしますと。そういうことで、一個だけポストしたんでしょうね。見てください。フォロワーはまだ245人でしょう。私もこの中に入っておりますけどね。で、唯一一件ポストをしたのが、これになるんですよ。
内容はもう紹介しませんけども分かりますよね、李登輝氏死去ということでここにこういう内容を載っけていますと、はい、これだけの内容になるんですけど皆さんいかがでしょうかね。こんな形でね、やっておりますと。で今ね、ポストは1件しかやってないって言いましたけども、ひょっとしたらですね過去のやつはもう全部消したかもしれませんね。日本保守党でもう一回一から仕切り直すということでこの固定ポストだけ1個残して全部消したかもしれません。まあそれは分かりませんよ。さ あこういう梅原さんなんですけども、ぜひともね、これ頑張っていただきたいと思います。でこれね河村さんもそうなんですけども、地方のねいわゆる有力都市でしょ、仙台も名古屋もね、そういうところのねいわゆる首長首長ですよ、そういう経験者といわゆる現役の河村市長、この人たちを迎えるというのは非常に私は大きいと思いますね。いいところにこれ有本さんたちも目をつけたと思います。さあ今回ね中国の補選の話を夕刊富士のね記事を拝借してこれ解説しましたけども、まあね自民党ぐちゃぐちゃ、はい玉木さんもダメとねおかしくなっちゃいましたからね、これね保守党非常に面白い状況になってきたと思いますよ。もうねマスコミもここの第15区に全てが集中して、国民のねあの視線もここに集中すると思います。この選挙は実に面白くなると思います。皆さんね保守党を応援しましょう。はい、では今日の動画が良かったと思う方、いいねボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。